この荷物整理台、親切ですごい。わらび餅のプルプルを見せたいのに思ったより揺れない。岩国空港着、空港の全貌がこれでとてもコンパクト。国際線後だと国内線が妙に感じた。広島のお母さんが迎えに来てくれていて、市内へ。すごい宿に泊まりました。もともと普通の民家だったのをゲストハウスにしたらしい。このレトロな豪邸をほぼ独り占めだった。洗濯機も使えるし干せるしアイロンもある。この洗面台、じいちゃん家にあったやつみたいで本当に心くすぐられた。こんなに広いシステムキッチンも使えるみたいだ。立地的には車ありきの場所、広い駐車場あり、管理人の方も親身で優しかった。おすすめのお宿。これ夜1時ってことにしといて、右上に 1.00 みたいな。かわいい。恵比寿通りの写真を撮る地元の人。お好み焼き屋に来た。電気入ったおんちゃんいた。なぜか虎視眈々とひっくり返しシーンを狙う。席前の鉄板まで持ってきてくれるから熱々。面白看板を眺めながら宿へ。車で尾道に向かってます。このハイテク設備初めて見た。運転してくれている広島市。ハートのポイフル入ってたラッキー。こういう風景は美しい。尾道到着。駐車場からただ歩いてるだけで素晴らしい景色にたくさん出会った。風情あるアーケード街。階段見える？階段？もう本当になんか動画映えする。本当だ、本当だ、動画映え。おしゃれ。人がいすぎてモザイクどけられないが、奥に絶景あります。そのふもとのクレープ屋。注文したら怖すぎる番号札を渡された。見て、シャインマスカットのクレープ。この花束みたいな見た目が特徴のクレープ屋らしい。先ほど見せたかった階段の風景、こちら。クールだわ。すべての事象が良すぎて言葉にならん。次は千光寺山に向かうよ。少し昔にタイムスリップしたような街並み。ロープウェイで登る、500円。帰りは降りてくるだけなので片道切符。頂上着いたかな。眺めをお裾分け。雲も美しいですわ。ちょびっと紅葉を発見。怖い。何あそこ穴。くぐれと言わんばかりの作り。読んでいない。読んでほしい。金をつかないでくださいって書いてる。
いろんな願い事が風鈴にぶら下がっています。広島が鎖修行に挑戦するようだ。ペイペイにて奉納中。汚れるかな。ここには戻れませんって書いてるよ。え、一方通行だからここには戻れません。これどこにさ帰るの。修行済みの広島となんとか合流し降りていく。猫さんがいた。何怪我しとる。線路を歩いてます。ラーメン屋に向かう。俺この影で匂わせする。手つないでる感じの。何選んだっけ。あ、確かとろろ昆布ラーメンセット。とろろ昆布嬉しかった。ラーメン美味しくてギフトセット家族に送った。送料の方が高かった。海岸通りを散歩。なんかずっと左上に指入ってて嫌だ。うわ、めっちゃ地元の匂いする。漁師町？うん。ニュー島並み。めっちゃ揺れてる、めっちゃ揺れてる。危な。下の石が透けて見える。わらび餅みたい。向かいの島との交通網としての船。安っ。え、怖い。こういう風景ときめく。駅前広場でなんか子供たちのイベントが開催されていた。尾道舞台のアニメらしい。良い色のバス。ブレすぎ、悪いとこ出てる。わ、銭湯？本当にこれ？あ、元か。海あるし、昭和風情が残ってるし、ちょっと小樽を感じさせる街だ。またあった。こんな風にアーケード内両脇にも子供たちの作品が置いてあって、この後ろうそくに火が灯された。公衆トイレ内の魚タイル。数年前初めて広島に来た時も感じた親近感が今回もあった。なんか肌に合っている感じ。次回、福岡初上陸。